じよ。そっちでいただきましょう。乾杯。
通にアザラシニコニキシノという多分いい方だと思う。2分間やべえ、ここから埋める。いい感じじゃん。そんな？それはでも上がる。水を少し入れると。この味？あたたたつ。ほら、あたたつってなるよな。ごまかって思って見ましたね。なんか横やばいもんね、普通に全貌は分かんねえから。あっつあっつ、できじゅできじゅ。ただまあできじゅできじゅ、絶対できじゅ。
キンキン。